こんばんは。こんばんは。おにぎりありがとう。お疲れハート。パン。結婚して。牛乳ピカピカ。ありがとう、こんばんは。中村舞です。皆さん。一日お疲れ様です。金曜日、お疲れ様です。ファンミーティングアイドルズファンミーティングありがとうございました。ありがとう、ギフトもありがとう、お茶も。一部二部ともに本当にありがとうございました。楽しかった、ありがとうございます。ではありがとう。いろいろとね、ドラマとか抽選会とかパフォーマンスとかいろいろとさせていただきました。キラちゃんとの花だれパフォーマンスエモエモでしたね。嬉しかったです、キラちゃんと一緒にできたのだし、 STU の曲なんか踊ってるみんなすごいなんか新鮮で嬉しかったです。なんかね、自分たちの曲を踊ってもらえるっていいですね。マイキューがルーマ踊ってたの見て、マイキューもうルーマ踊れないから。もう前にやったことあるけどね。ありがとう。ねえ、ルーマめっちゃすごかったわ。ルーマルーマルーマ。近くでびっくりした。いや、本当にね、映画館で、本当ガチ映画館だったんですけど、めっちゃ近かったし、なんか映画館でさやったらさ、なんか試写会みたいな感じがあってさ、なんかさ、いや、なんか挨拶みたいな、なんかすごいさ、なんか新鮮だった。本当に楽しかったです。練り歩き、そう、最初練り歩いたんですけど、映画館をね一周くるっと、公園でもあんな近さで見たことない。いや、めっちゃ近かったですよね、本当に。マジでめっちゃ近かったし、こうだんだんになってたからさ、映画館だんだんになってるじゃん。だからさ、見やすかった、見やすかったって、広かった、うん、席がね見えた。近かったです、近すぎてびっくりしました。ありがとう。椅子が良かったって、座り心地座り心地良かった、ありがとう。いや、ありがとうございました。本当に今日もメイク違いま、やってもらいました。今日もそうなんです。じゃあ、ありがとう。あ、ちょっとこれさ、テレビつけてるからさ、顔色がちょこちょこ変わるんですけど気にしないでください。ドラマはですね、夏公開ですね。あとね、え、なんだっけ、表参道だっけ、え、表参道で合ってるっけ、
柱巻広告がまたそう夏にね掲載されることが今日発表されました。表参道駅か。いやそうなんですよ、前回もアイドルズ夢のシークエンスの時にそうやっていただいてたんですけど、今回も夏間近になると表参道駅にそう飾られるということで、嬉しいです本当に。パンドッチありがとう。表参道って原宿？え？そうなの？え、六本木？六本木は表参道じゃない？原宿の隣？青山とかの近く。あんまり地理感覚がわからん原宿の隣。あ、そうなんだ、渋谷と青山の間。明治神宮、え、わかるよ、原宿駅なんでしょ、イコール。それはついこの間覚えました。東京、そうなんですよ、出歩かないから詳しくない。そうなんですよ、ゴールデンね。Qさん歌唱力エントリーしてるのね。そうなんですよ、今日歌唱力、あ、なんだっけ、歌唱力、え、え、なんだっけ、歌唱力ナンバーワン決定戦か、 AKB48 グループ歌唱力ナンバーワン決定戦、はい、出場させていただきます。まだ何歌うかとかも一個も決めてないんですよ、まだリストを知らないから。ちょっと送られてきたら決めるんですけど。そうなんです、出ます。ソロで、そうそうそう、今回はユニットはないのかな、嬉しい。え、本当ですか、さほど上手くないんですけども、まあはい頑張りますはい、年々ね、まあ去年、あ、去年はまあ出てないんですけど、一昨年の自分と比べたら上手くなったねぐらいのまあ感じになったらいいですね頑張ります。去年はね、ちょっとあんま体調が良くなくて出なかったんですよね、もう。なんか、その時期耳があんまりなんか、調子良くなくて。今年出ます。歌うのは好きなのでね。はい。まあ予選見てください。まだなんですけど。はい。うん、なもう私もさ、ランクインとかしてみたいんだけど、何位みたいな、さ、決勝戦行けなくてもさ、なんか、十何位とかさ、ランクインとかみんなしたりするじゃんか。もうマジで羨ましい。私もランクインしてみたいですよ。本当に。何の曲歌おうかな。うん、ボードに乗りたい、私だって。私だって乗りたい。応援してありがとうございます。そう。STU、 いや歌うまい子多いですからね。
私のランキングはトップだよ。気持ち込めて歌うわ。曲選び、確かに自分に合った曲、うん、でもなんかね、毎年さ、なんか結構リストがね似てるんですよね。でなんか大体新曲が入ったりするんですけどね、そうなんか結構いっぱいあって、で送られてくるんですよ、バンって、この曲から選んでくださいみたいな、結構たくさんあるんですけど、そう、そう、新曲入る、なんかその年に流行った曲とか、今年も入りそうじゃない、何入るかな、ケセラセラとか入りそう。ケセラセラ歌う人がいたら強者だ。今日もとなる限界上等。アイドル、むず、なんかさ、歌うのむずい曲いっぱいありますよね。大変だった。生きがいい。ありがとう。あるね、なんかね、いつも歌唱力さ、なんか絶対に1回しか撮りませんってくるんですよ。もう本当にあの、なんか絶対にもう1回だけのチャンスですってくるんですよ。でもめっちゃその1回だけのチャンスって思ったし、もうそれだけでめっちゃ緊張するんですよ。もう本当にもうやり直しは聞きませんみたいな、間違えても絶対に歌い続けてくださいみたいな感じで最初にそう言われるので、リハある、あ、そうそう、ちょっとあのピアノ生演奏、ピアノをそう弾いてもらうので、それでどういう入り方とかっていうのとかをそうやるリハはあるんですけど、そうなんですよ、みんなやってたら、そう何回も撮り直ししてたら、そう人数がね多いし時間がかかっちゃうからっていう。ありがとう。最近よく歌ってる曲は、なんだろうね、わかんないや、なんでしょう、カラオケ行かないからな、行ってないですからね。歌詞見ていいの、いや、いや見てよくないことはないんだけど、 いけないってことはないんですけど、基本なしかな、うん、なんか下向いちゃうしね見てたら。ヒゲダン鼻歌してるイメージあった。好きですよ。なんだいけない、曲名が出てこない、あの曲いいなと思ったんだけど、うわー調べとこ、あわーもやもやする。誰のヒゲダンさんで、緊張してきた、いやー全然練習しないとですね。私はこの次の1週間はあのひなさんのコンサートと
プラさんのコンサートと7周年のコンサートを同時並行でやるので、頭がもう追いついてなくて、実はそうなんですよ。ちょっと頑張る1週間です。ひなさん、あ、ひなさんの卒業公演出ますよ。私2ヶ月ぶりぐらいなんですけど、山口でありますね。そう、お久しぶりに出演させていただきます。三つ平行大変そう。なんかドラさんの、これまだ時間ある、ドラさんのコンサートのレッスンをちょっと前にやってて、そのフリーで始めてやってるんですけど、なんかその日は何時間レッスンがあったんかな、朝の9時ぐらいから昼の15時過ぎぐらいまであって、で本当にもう時間がなくて間に合わないから、1時間1曲入れていけば間に合うって言われて、でそしたら7曲入れられるよみたいな、7曲 ?6 曲で、本当に連続でずっと入れ続けて、もう頭がめちゃくちゃパンパンになって、で最後らへんにやった曲の振り V っていうか動画が送られてくるんですよ。見たらもう本当にすごいぐらい、もう3人ともカノンなのかなって思うぐらい、もう全然もうダメで、そうやばいってなってて、そうちょっとこの1週間頑張らないとってなってます。ちょっとみんなで泣きそうになってました。みんなハンターに、お腹空いて泣くってこと？でもお腹空いてその日泣いてたもん、本当に。もうだって朝の9時、朝ごはんね、もう8時50分ぐらいに片手でご飯食べながら走ってったんですよ、私レッスン場まで。間に合わないからもうこうなんかワッフルを片手に食べて走ってったんですよ、8時50分ぐらいに。で着いてすぐレッスンして、そっからもう15時までご飯タイムがなかったから、もう途中からお腹空きすぎてもう涙が出てきそうで本当にで、もう頭もだんだん回らなくなってきて、本当にうえーってなりながら、そうなんてました。ありがとう。頑張ります。明日は皆さん土曜日じゃないですか。花の土曜日。花どう花どう、土曜日が一番楽しい。土曜日、金曜日の夜じゃなくてお休み、お休みだ。ちょっと壇上呼ぼう。熊吉さん、いずみんさん、きなぺこさん、あさかさん、マカロンさん、りょうちゃんさん、
東京のソアンさん、ボンちゃんさん、シーサーさん、おとまちさん、くまねパパさん、パフィンさん、ピーさん、ありがとうございます。またね、またね、明日は土曜日です。皆さんお疲れ様でした。本日の中村前見せとこう。じゃじゃーん。おやすみなさい。あ、やばい、私のキャリーケースが中身が丸見えだ。全部開けてるから。おやすみなさい。おやすみなさい。またさ、見えた。そう。やばい、いろいろと見えてる。ヘアオイルも。おやすみ。また明日。